Okay, hello everyone. はい、皆さん、こんにちは。ウェビナーにようこそ。今回の、顧みられない熱帯病との戦いにおける医薬品アクセス拡大の課題にようこそ。こちらは、日本顧みられない熱帯病アライアンス、JAGNTD が、主催しております。講演は、グローバルヘルス技術振興基金、GHIT 基金より、ご支援いただいています。私は、吉岡幸太と申します。私は長崎大学熱帯医学研究所准教授の吉岡と申します。そして共同モデレーターとしてアイザック・チクワナ博士がいらっしゃいます。シニアディレクターとして投資戦略アクセスデリバリーというものをこの基金において担当されております。皆さん、今回のウェビナーにようこそお越しいただきました。ありがとうございます。というわけで、2つ、事務連絡がございます。まず1つ目は、皆さん、言語選択をいただけます。英語と日本語です。地球儀のシンボルが、Zoom の画面にありますので選んでください。そして皆さん、ご質問があればいつでも、お寄せください。Q&A のボタンがありますので、こちらで質問をお寄せください。これは匿名の質問も可能です。質問は英語、日本語、どちらでも構いません。質疑応答も、講演の後で用意してあります。はい、では大丈夫でしょうか。では振り返りにもなりますが、今回のウェビナーでの重要なところを振り返っていきます。このシリーズの目的は、アクセスを考えるということ、そして製品が NTD の分野に入っていくことを重要視しています。もちろん、新しく新薬開発をしたとしても、その後で供給されなければ意味がありません。必要な人に届かないといけません。アクセスがなければサクセス、成功もないということです。このような精神をもとに、アクセスの課題というものを NTD という観点から見ていきます。どのようにこのような課題が克服できるかを考えていきます。では、前回9月にセッションがありました。その中では、アクセスの概念について見ていきました。アクセスとは何かと。この定義によれば、エンドユーザーが医薬品製品を供給されて必要な時に使用できるかということになります。これは多くの要素が、要因が絡んでいるということでした。これは4つの柱に分けられます。これはアーキテクチャ、インフラ、供給、価格、そして啓発というふうな柱に分かれていきました。そのような障壁、そして促進要因、主体というものを理解をするということが、この4つにおいて大事であって、それによって戦略、アクセス改善の戦略が立案できるということでした。前回の結論としては、アクセスをより良い公衆衛生技術に対してやっていくのは、かなり課題が残っているということですが、できないわけではない、そしてやらなければいけないという話でした。では、本日においては第2回目のセッションとなります。ここで学んでいきたいのは、本当の実際に進んでいるストーリーです。フェキシニダゾールという新しい治療薬になりますけれども、ヒト、アフリカ、トリパノソーマ、これは睡眠病になりますけれども、こちらを実例に挙げていきます。WHO によれば、これは36の南アフリカの諸国に影響を与えていて、これは死に至る場合もあるというふうに言われています。フェキシニダゾールの開発は数年前に、これはパートナーシップを持って行われました。これは非政府、非利益組織、これつまり DNDi、顧みられない病気の新薬開発イニシアチブとの協力によってできました。この製薬開発者のみ、製薬開発者もですね、僻地、アフリカの僻地とつなぐことによって協力ができるというふうに思っています。では、本日のゲストスピーカーを紹介する前にですね、短い動画を見ていただければと思います。医師の希望の飲み薬、アフリカの睡眠病に挑戦をするということです。これは DNDi が制作されました。どういうふうに
フェキシニダゾールの開発の裏話が見れます。Le cauchemar de tout docteur, c'est de tuer son patient. La maladie du sommeil, ça fait peur. Parce que la maladie du sommeil, vous voyez ces signes d'agressivité. Vous avez les signes de quelqu'un qui devient fou. La maladie du sommeil ou la trypanosomiase humaine africaine, c'est une maladie infectieuse parasitaire parce qu'elle est transmise par la mouche tsetse. The fly injects a parasite that circulates, goes into the blood, the lymph nodes, and later on will go in the central nervous system. And then eventually, if they don't have treatment, they will fall into a coma and die. The last decades of the 20th century have been very productive in terms of new treatment, but nothing happened for those very neglected patients. Personally, when I was working with MSF during the 80s, 90s, I was confronted to a situation that was particularly dramatic because the only treatment available to treat sleeping sickness was Meyersoprol, an arsenic derivative, killing one out of 20 of patients because of toxicity. It was described by patients as fire in the veins. Dans mes prières, j'ai dit, Dieu, est-ce qu'il n'y a pas moyen d'éclairer ces chercheurs pour qu'ils trouvent un médicament facile à prendre pour soigner ces gens qui meurent, ne fût-ce qu'en comprimé. The first step has been to improve the situation with a combination of nifurtimox and nifurtimox called NECT. So this is NECT, and all this is for one patient. Le NECT est un bon médicament, et très efficace, et qui guérit plus facilement. Mais c'est la logistique qui est lourde, parce que c'est fait, il faut transporter ces cartons et l'amener dans le milieu où il y a des malades. Souvent, ils sont dans des forêts, ils sont dans des villages. This treatment is available only for the second stage of the disease, so you need to go through very difficult and painful lumbar puncture that every patient needs to be confronted with. Ceux qui viennent à l'hôpital, on est obligé de les garder parce que on doit contrôler la perfusion. Ça doit se donner en intraveineuse. And the consequence is we wanted to have an oral treatment to treat all the stages of the disease. So we started our research on this field with a basis that one class of drugs, nitrimidazole, was having an effect on this sort of parasite. So we have organized a data mining of all the different compounds of nitrimidazole coming from university, coming from pharmaceutical company. One presented the characteristic of what we were looking for, a molecule that was called fexinidazole, and it was developed during the 80s and abandoned because of lack of interest of developing a product for parasitology. Sanofi had the molecule, but we partnered with DNDi, who brought their experience from preclinical research and being able to do the clinical trials in these very difficult to reach areas. We started the study in 2012 in DRC and Central African Republic. It was incredible to have to think about how you would do sophisticated clinical research in an unsophisticated setting. La RDC est un grand pays et la logistique elle est lourde. There was poor infrastructure, lack of scientific lab equipment. No one trained on doing clinical research. And the political instability in these regions. To overcome these challenges, we had to bring electricity. We had to bring microscopes.
We also brought some technology like internet and satellites to make sure we would have the connection. We did training of 200 people in good clinical practice, in pharmacovigilance, to make sure that they could comply with what is needed to have a new drug registered according to international standards. We supported the national programs with cars, with boats, to go and look for patients. We work with the best teams, those that know how to diagnose these patients, those that are treating these patients. Pana na bela ki na koma ki makais na lamba na kinda zamba na lamba yito pe na bana na ngato zabie tata ilo te makais na nzo. Patients can be treated much closer to where they live. On a confiance au patient et c'est bien. We're on the path to elimination of sleeping sickness. It's not utopia anymore to be able to do this incredible research in these incredible conditions. If we bring the right partner together, we can achieve the best science for a very neglected population. Le fixer, d'abord, il rejoint mon rêve. C'est merveilleux. C'est merveilleux. はい、ありがとうございました。この動画ですが、なぜペキシニダゾールが必要なのか、こういうふうな小さな薬が大きな違いを患者に対して与えうるということが分かったと思います。朗報としてはペキシニダゾールが今承認を受けているということですね。ヨーロッパ、 EU でも承認を受けています。ですがこれが終わりではないわけです。アクセスにおいては終わりではありません。というわけで、それからどうなったのかを聞いていきましょう。これからどうすべきなのかも聞いていきましょう。ではお招きしますのは2人のゲストスピーカーです。 DNDI からお越しいただきました。まずはオラフ・バルベルデ・モール博士です。メディカルマネージャーとして、人アフリカトリパノソーマ症 DNDI でマネージャーを務めておられます。まずは概要レベルでアクセスの課題について話していただきます。そしてもう一人、二人目のスピーカーはフローレント・ボウ博士です。 DNDI で彼もアクセス問題基盤、そしてコーディネーターとして働かれています。実際の実地レベルでのアクセスの課題について話していただきます。パートナー組織がどういうふうな課題に直面しているかを話していただきます。ではお願いいたします。吉岡さん、そして皆さん、こんにちは。では私からはスライドをいくつか共有していきます。でまずはどういうふうな課題とチャンスがあるのかという話をしていきます。今回の発展というものが見れたわけですけれども、動画にも見ていただきましたね。で、あとは何が残っているのか、何をしなければいけないのかというところをアクセスの観点から見ていきます。
各製薬開発などにおいての重要なところは、やはり患者に届かなければいけないということだからです。では私からは、まあ、かなり長い間、フローレント氏と協力してやってきました。そして皆さんのおかげで素晴らしい仕事ができています。職務上で特にアフリカ、コンゴ民主共和国などで仕事をしてきましたけれども、この中で治験などが完了できています。というわけですけれども、アクセスの話をしていきましょう。では今回こちらをまずご紹介します。すでに第1回目で話されたと思いますけれども、アクセスの決定要因ですね、ライシュ教授が話された内容だと思います。今回はまた話していきますけれども、まあ、焦点としましては、今回の啓発というところの問題、アダプションですね、見ていきます。いくつかの、施設、価格、供給という話という観点からしていきます。このあたり、もちろんあるんですけれども、啓発というところも大事だという話をしていきたいと思っているのが今日の話です。まあ、幸運なことに、この、ヒトアフリカソマイアシス症というところは、すでに新しく新薬開発のところでも、部分的に問題解決がなされています。それが朗報です。既存の、症例発見の活動が行われていましたし、それはいろいろな要素でやっています。それは、フローレント氏から、まあ、そのモバイルチーム車両部隊とか、あと他にもインフラの話からしていただきますが、あとアイデアとして話したいのがこちらです。非常に細かい作業というのが、まあ、あの衛生監視、WHO や FAO などから行われているということです。まあ、地図にして、落とし込んでいただいているわけですね。この病気において各患者がどこにいるかというのを、地図化しているわけですね。これによって非常に、詳細にどこに患者がいるのかということが分かりました。もう一つ重要な点としましては、21世紀が始まってから、すべての製薬開発において、まあ、睡眠病を治療するまだ、するためのものは、WHO との協定が結ばれたということが大きな前進です。というわけで、今はその輸送することにおいてコストはなくなってきたということが言えます。2009年もう一つ、合意書が交わされました。新しい新薬開発の、協力をいただけるようになりました。 DNDI の方は、まずはその治験の準備とは商業化というところも非常に、複雑なところであるんですけれども、協力いただける体制が整ってきました。そして3つ目の重要な要素としては、まあ、これも解決済みではあったんですけれども、開発に関わることです。特定の法律的な、まあ、インセンティブというものがあって、特に NTD ですね、顧みられない熱帯病に対する、新薬開発のインセンティブがあったということです。ヨーロッパの欧州医薬品庁からも大きな支援をいただきました。 EUM for all、 つまり万人に医薬品をというふうな意味なんですけれども、これがその内容です。すべての技術的な機能などをレビューしていただいています。どんな強みがあるのかとか、どんな薬品があるのかとか、これは EU の一般ではないんですけれども EU の外に使えるものとか、特に NTD に対象を対象にした製品になります。 WHO とともにですね、協力ができていますし、法規制側から、そして受益国なども協力いただいて、このプロセスを実際に導入していくというところがうまく進んでいます。もう一つはアメリカの FDA 食品医薬品局においての進展です。非常にシンプルに、
NTD についての対策が進められるような下地が揃いました。つまり、承認が FDA から出ますと、まあ、つまりこれは迅速審査権というようなものが与えられるわけですね。他の製品においてもこれは提供されるわけです。こういうふうな権利がもらえることによって、あとはその商業化するために、一つ大きな一歩となるのがこの承認ですね。非常に経済的にも重要な価値があると思っています。このような、審査権というものを例えば NTD の薬品ができましたら、他の、患者にも使えるようになるということがメリットです。もう一つ重要な要素として、最初の1回目で話されたかもしれませんが、計画ということですね。これは、開発の開始だと思われているわけですね。で、ここで非常に重要な要素が2つあります。まずはターゲットとなる製品情報というものをちゃんと作るということです。薬品の中でも使いやすくて受け入れられやすいものを作らないといけないということですね。その中で成功が、確実にできるわけですね。ちゃんと導入されて、服用されるということ。これが国の、プログラムを通じてやっていただくということですね。これは国、レベルの、関係者とか、国際的な関係者とか、もしくは調査機関などにも協力をいただいてやっています。ハットプラットフォーム、まあ、この今回の症例は HAT というふうに略すんですけれども、こういうふうな主体、関係者などをうまくまとめていただいています。その中で私たちも作りたかったものが、まあ、最終的にこの動画に結実したわけですけれども、タブレットが作られたわけですね。つまり、小さな薬が、これは今まで40日間入院が必要だったのが10日になりました。コストも下がりましたし、で、重要なことには熱帯条件下でも安定性を持たなければいけないということですね。25度などでもいけるかということなんですけども、そこは安定性試験を、まあ、30度まで上げて、試験を突破させてきました。他にも多くの特色があります。それによって今回のこの薬というものが使えるものになったということになります。そしてアクセス環境について話します。これはどういうふうにアクセス、皆さんの製品のみをプロモーションするのではなくて、どういうふうにすればそのアクセス環境を促進してアクセスがさらに広まっていくのかということを考えたいと思います。非常に重要なところとして、今でも進捗中なところがありますが、それは診断力を上げていくというところですね。これは車両部隊の話だけではなくて、あとはその認知だったり、キャパだったり、普通の健康体制、医療体制の中に組み込んでいくということが大事です。最初の第一歩からですね、すべての一般病とかマラリアなどから差別化するということは難しいというのがあります。そして対象の患者の中でちゃんと認知を上げていかなければいけないということです。この HAT というトリパノソーマ症というものはリスクがあるわけですけども、そういうふうな認知が低いわけですね。今はなので今はキャンペーンを通じて人にもこういうふうに認知を上げてもらうということをやっています。そして次です。新製品による改善ですね。あとはロジスティクス、運搬などにおいての簡素化なども含まれますけれども、あとは一般医療においてのアクセス拡大というところは難しいことが多いです。あとはどういうふうに医療サービスの方にコミュニケーションを伝達するかというところも重要です。一般医療アクセスというところにもいくつかの点がありまして、私たちも理解を深めなければいけない点があります。例えば知覚品質というのはどうなのかとか、実際のサービスの使いやすさはどうなのかとか、あとはその薬を必要とする人に近いところにちゃんと供給できているかとか、そういうところが重要になってきます。
山椒の病院をすぐに紹介していただけるわけではないですね。そういうふうな状況の中でうまく治療がすぐにいかないことが多いですということがありますけれども、ではフローレント氏に答えをしてですね、事例を話していていただきます。この症状などにも話をしていただいて、どういうような課題があるのか、どのようなアクションを取っているのかということを話していただきたいと思います。今回はこのトリパネツフォーマ症についてお願いします。 OK。 はい、はい、おはようございます。こんにちは皆さん。私はこれから、この全体像についてです、アフリカ睡眠病についての話をするとともに、この人、トリパノソーマ症、アフリカトリパノソーマ症という、この2種類のこのトリパノソーマの菌にて起こされる寄生虫です。こちら、このガンビアトリパノソーマ、ローデシアトリパノソーマという2種類のタイプです。で、このサハラ以南のアフリカの国々で認められるということで、この東と南アフリカについてローデシアが見られているということ、このツェツェバエから媒介されて移ります。この疾患は2段階に分かれていまして、このまずは、この血リンパの方に伝染している状態、そして、髄膜のまで達してしまう段階ということ、この治療というのは本当に死につながるものになります。しかし、WHO がこれを根絶対象としました。2020年までに根絶していきたいと。2018年以来、1000症例以上が報告されています。で、2002年、663症例が報告されてます。このガンビアトリパノソーマの分について、でこちらに 85% のこのアフリカトリパノソーマ症というのが 5% 以下がガンビアトリパノソーマで、アフリカの場合ではローデンシアが 5% 以下ということになります。そしてこのこちらでこういったテストをスクリーニングテストを行っています。例えば診断のためにこのカットテストですね。そしてこのカード凝集トリパノソーマ検査ですとか、この疑わしいアフリカ睡眠病についての部分をスクリーニングしていきます。HAT、RDT などを用いまして CATT を含め。そして、この技術を使っているんですが、非常に感度の高い、テストがあるんです。検査があるんですが、私たちがこのツールが常に手に入っているわけでは分かりません。アフリカでは。しかし、新しいテストが開発中です。イライザですとか、エレーナ、デナ、RNA、DNA の PCR、そして組み換え RDT など、新しいもの、診断試験というのが開発されつつあります。で、テストと治療法戦略を、この迅速診断検査を、この持って、使うことによって、この2021年第4四半期にアコジボロールの治験をギニアと DRC ということで、コンゴ民主共和国で行われることになります。この薬剤の治療に使えるようにすると、WHO の推奨するのが以下の薬剤を推奨しています。最初のステージではフェキシニダゾール、このガンビアトリパノソーマに
そしてペンタミジンも、このガンビアトリパノソーマ症についてに対して使います。そしてスラミンをこのローデシアトリパノソーマの方に処方する。第2期の時には私たちはやはり同じくペキシニナゾールをこのガンビアトリパノソーマの方には使い、そして疾患が進行したと場合は私はネクトを使っています。エフロロニチリンとこのニフルチモクスを使ったものになる併用療法を行います。そしてローデンシアトリパナソーマの第2期になりますとこのメラソプロールを使っていると非常に毒性の高い薬剤ですが、しかしこのフェキシニダゾールの治験をローデンシアトリパナソーマの第2期にも使い始めました治験で。ということで覚えておいていただきたいのですが、まあこのヒトアフリカトリパノソーマ症というのがこの垂直疾患特定プログラムで対応して管理しています。次のスライドお願いします。この地図が示しておりますのがこの配布方法、疾患の分布図になります。この疾患がどのように広がっていくのかというのが分かりいただけるかと思います。さまざまな国々、こちらこの関連するのがこの接種場の分布とこの相対していること関連していることが分かります。WHO の推奨としては2種類のスクリーニングを進めました。その戦略として活発なスクリーム、能動的なものと受け身のスクリーニングについてを推奨しています。能動的なスクリーニングというのは2チームのこういった軌道、移動できるチームです。大きい移動チームというのが、まあ、7名から9名の人たちから構成されています。で、彼らは村々を訪れて車でスクリーニングをしていて、月5000から6000名をスクリーニングできると、月に。そして小さいモバイル、ミニモバイルチームですけども、これの、オートバイを使って2名だけで構成されています。この人たちはドアツードアでスクリーニングを行い、努力的にはだいたい4000名ぐらい月スクリーニングができます。しかし受け身的なスクリーニングというのが特別な専門な診断の治療センターということで、そういった睡眠対策、国の睡眠病対策政策に対応に後押しされているものになります。で、こちらの、この、そういった設備で、F システムに沿って行ってます。WHO が、この低い有病率ということで、推奨しているのが、アクティブスクリーニング、能動的なスクリーニングに注力し、こういったこの一般的な医療構造、制度の中に統合して組み込んでいくべきだと、こういった能動的な動ける、こういったスクリーニングを。で、フェキシニダゾールのアクセスプロジェクトですが、目的としては、このフェキシニダゾールが人の手に入るようにと、多くのガンビアトリパノソーマの患者により多く提供できるようにということで、で、この後、私たちはスタッフを研修し、治療とフェキシニダゾールを様々な国、こういった対象の国々に、で、受けてもらいたいと。で、このパスという市販後安全性研究ですね、こちらが、はい、
この国のこういった睡眠の政策ですね、そちらでを試験として引っ張っています。でこの症例検知ですとか患者管理を行い根絶しようとしています。でこの国のこういった医薬品安全性監視システムの中でこういった流行地においてこういった補強しようとしています。で今現在の進捗状況をお話ししたいと思います。国の治療ガイドラインがアップデートされました。そしてこのフェクシニダゾールの使用を8カ国で承認を得ました。652名以上もの医療従事者が研修を受けて、そして246のこういった医療施設8カ国にまたがる人たちが研修を受けました。最初の治療がこの WHO によって2020年の第一四半期に今後民主共和国に届けられました。現在によって200以上名以上の患者がフェクシニダゾールで治療による治療を受けています。こういった、65% の患者さんがこのフェクシニダゾールで届くようになって治療を受けるようになりました。では実際のアクセスの課題について話をしていきます。で対策も話していきます。一番蔓延している国においてはどうなっているかについて話していきます。まずは問題1番目は治療についてですが、フェキシニダゾールが提供できていないというのは子どもですね。6歳未満の方とか20キロ未満の方には提供できていない現状があります。DNDI の提案としては、こちらも臨床検査を行うと、これがアコジボロールというものを子どもに投与していくという予定ですが、これは10月から始まっています。フェキシニダゾールがいくつかの諸国で導入していますけれども、あとはその使い方というものを新しくアフリカで使用するときにはトレーニング、研修を行いたいと思っています。国の中ではこのような国家戦略がないので適用ができていません。そこは研修支援をしたいと思っています。例えば、診断戦略などで支援をして国家戦略が作れるようにしてほしいと思います。このような診断技術というものをさらに促進していくための支援です。で、国の中ではまだ WHO のガイドライン、指針を適用していません。フェキシニダゾールの治療というものも含めてですね、やっていないんですけれども、ですが、ここからアドボカシー活動を始めて主張していきたいと思います。こういうふうな蔓延国において主張をしていき、フェキシナゾールの使用認可をいただきたいと思っています。また、WHO のガイドラインをワークショップなどで伝えてですね、支援をすることで適用していきたいと思っています。あとは国の医薬品安全情報管理というところ、ここはアップグレードする必要があります。かつ強化しなければいけません。フェキシニダゾールの使い道としては、例えば国の医薬品安全情報管理というものを強化するような形で使ってほしいと思っています。これを短期間でやっていきたいと思っているのが一つですが、長期的にはこの安全情報管理というものが一番蔓延国のところで使っていきたいですし、さらにそれをモニタリング監視とか治療方針などにも使っていただけるようにしたいと思います。はい、ではあと1分ですいませんがまとめてください。はい、
では治療薬の供給について話します。 WHO もこの供給管理をしているわけですね。これは国際的にやっています。であとは供給問題が紛争があった国においては生じています。ですがこういうふうなものを早く改善していきたいと思っています。紛争があった国においても、医薬品を提供していきたいと思っています。蔓延していても、提供できるような体制を作っていきたいと思います。では次です。ではあとは財務的な話をしていきます。治療コスト、治療関係のところでの、費用の支払いというところが、HAT この、省令の活動に取り組まれていかなければいけないわけですけれども、これは費用的な問題があるということですので、さらに追加的な支援を提供したいと思います。例えば必須医薬品の、無料提供とか、実験用の消耗品とか、あとは医療従事者の再研修などもしたいと思っています。あとは患者への一括支払いという形で支援もしたいと思いますし、国の対策プログラムへの支援もしたいと思います。あとはアドボカシー活動を蔓延国における議員にかけていきたいと思っています。そうすることによってこの、人アフリカトリパノソーマ症が標準的な、医療制度に組み込んでいけるようにしてほしいと思っています。では次です。はい、ドナーの皆さん本当にありがとうございます。アクセスに協力いただいています。世界銀行、武田製薬、他にも、ドナー、 MSF、国境なき医師団、 UK エイドなども多く、ご協力いただいています。非常に重要な、支援をいただいています。ありがとうございました。フロラン、ありがとうございました。オラフさん、ありがとうございました。ご発表。私たちがよくこの薬へのアクセスという話をするとき、論理的な話になりがちですが、本当にこれが現在の現状ですね、背景でどんなことが起こっているのかがよくわかります。で、この行動を起こしていかなくちゃいけないというふうに思います。薬というだけでなく、本当に薬があるだけじゃなくて、ちゃんと薬が入手可能だと患者さんに届けられるんだという話をしていきたいと思いました。で、このデギットファンドですね、 G ヒットファンドの皆さんが、国際的なこういったパートナーシップを公共の日本政府とか、そしてこういった顧みられない熱病に関する団体とか、日本の会社企業様ですとか MPP、 そういった人たちとパートナーシップを組んでます。日本ベースでありますけども、こうしたものを NTT、TBE やマラリアについて、や低所得国に対してグローバルに支援していきたいと思っています。で、吉岡先生がおっしゃったように、アクセスがなければそういった成功はなしということ、そこを肝に銘じていきたいと思います。本当に私たちはこの使用と開発に注力しつつも、直接に製品開発パートナーにそういったアクセスの戦略についてもご支援してますし、もっと全体的な包括的なアプローチをしていきたいと思ってます。今回の話、アクセスの障害に対する障害、どうやって改善していくのかという話をしていきたように、発表の方に戻りますが、私どもすでに、そういった行動をしていると、もうすでに Q&A のご質問がいただいているので、そこに時間を割きたいと思います。すでにかなり質問をいただいているようだと思いますが、もし少しよろしければ、最初の質問からご回答させていただきたいと思います。これはむしろオラフ先生に向けてあられたものですよね。ご発表の中でスライドのお見せて、スライドの3枚目お見せいただけるかなと思うんですが、こちらで優先、このこのいった優先審査バウチャーなどが出たというふうな話をされています。ちょっと知りたいなと思いますのが、この設備というのが、こういった日本のこういった製品開発のデベロッパーの人たちでもこういった有効なんでしょうか。
ちょっとミュートになりましたね。はい、もちろんです。ご質問というのが、こちらは本当に、この USA の申請ということですね。米国の食品薬品局、どの国のも今度は製品の製造の、できるということですね。で、この優先審査バウチャーというのは非常に重要だと思います。で、まあ、この価値ですが、この文書のというのが、まあ、この1億ドル以上もの利益があったと、もしこれを6ヶ月前もって前倒しで審査してみますと、まあ、この抗がん剤ですとかそういったものですね、ブロックバスター非常に売れるお薬が作った場合、大きな利益が出ますよね。6ヶ月先にこういったできますし、そして商品化してこのパテント特許を取るというようなことから観点からしてもすごく有利だということ。7月に最近この優先審査がおりまして、 DDI とサノフィにおいてここで動けるということになりますし、この製品の開発についても私たちにとっても非常に助かる話です。ありがとうございました。非常に重要なインセンティブだなというふうに思います。この、まあ、こういった顧みられない熱帯病というのに投資するということに関してすごく助けになると思います。製品の開発者がいるというので、まあ、インセンティブになるかと思います。こういった、はい、こういった NTD のにとってのオプションというのは非常に大きいと思います。こういった選択肢があるということは、この開発を決めてよく製品がもっとたくさん手に入るようにしたらいいかなと思います。ここで追加しておきたいのが一言、まあ、日本の提供ということでこういった顧みられない熱帯病ということの支援しています。でも日本の支援者についても似たようなインセンティブを作って、こういった NTD の薬剤を作っていくような、わざわざ欧州連合に行かなくて、行く必要もなく日本でも行けると思います。日本の規制の考え方からしていけるんじゃないかなというふうに思ってます。はい、私あまり詳細は分かっておりませんが、日本政府の方も似たようなこういった制度があるということで、これを調査したいと思います。ということで発表の方に戻りたいと思います。フロランさんからの、はい、ハイライトされたところの一つが、プレゼンにもありました通り、製品があったからといって人が必要な人に対して手に届くというわけではないと、いろんな理由があるということでした。いくつかコメントが入っていますね。その一つは、その人々は受け入れているのでしょうかと、新しい 薬品というのは疑うことなくやっているんでしょうか、それとも最初は疑っていたのでしょうかとか、どういうふうにしてまあ、誤った噂などに対応していたんでしょうか。あとはまた似たような質問としては、なぜ諸国は新しい薬、WHO の今回の症状のガイドラインに従っていないのでしょうかとか、そのあたりはどうでしょうか。はい、ご質問ありがとうございます。ではまずは、まあ、10年前に遡ります。メラソポールというのが睡眠病の治療薬として、これ第2段階第2期にあったものに対応しています。この毒性があるんですね、こちらは。でこれで治療をした場合は、例えば100人の患者に対してメラソプロールをやりますと、 10% ぐらいの方がヒ素誘導体ですので、まあ、毒性ということで悪い影響があるということです。さらに、まあ、80とか、あ、すいません、8-9% の方がそういうふうな、ヒ素誘導体によって、まあ、死に至る方もいますということで、まあ、人々の中では特に僻地において使わなかった人もいるんですね。この検査に来ない人もいました。この治療薬のことを知っているからです。このようなこともあって、睡眠症の国の管理者
もいましたが、提案が出まして、もう一つの毒性のない薬品というものをこういうふうな患者に対して見つけるべきだという提案があったんです。というのも恐怖があったからですね。メラルソポロールには恐れがあったからです。で、ここでフェキシニザドールの調査が始まったということですね。研究が始まったと。で、まあ思い出しますと、この治療が実地で始まっていってからですね、まあ、対象患者とか、医療従事者なども非常に、嬉しく、良い感情を持っています。今回の新しい治療薬があるからですね。フェキシニザドールによって、これは悪い影響がなしに提供できるからです。腰椎穿刺を必要としないからです。多くの患者の人の中では、このような腰椎穿刺を好まないわけですね。ですので、来たくなかったわけです。審査も受けたくないと。最初の、まあ、アクティブ検査というのが、まあ、シャロー部隊で行っていたわけですけども、そこには消極的な人が多かったわけですが、今回の、治療薬などが対象患者に届くようになりましたと。例えば、この睡眠病に、診断された場合は、今回の、腰椎穿刺がなく、治療ができるということでした。というわけで、これが大きな改善になりました。で、ガイドラインについてですけれども、このプロセスを始めたのが2002年でした。これはアフリカの、まん延国などではやっていきました。流行地ですね。まずはコンゴ、あとは南アフリカ共和国、ギニア、アンゴラ、中央アフリカ、ウガンダ、ギニアでもやっていますが、で、まあ、国ごとに一つ一つ対応しています。なので、そうすることによって WHO のガイドラインに適用できるようになってきています。また、認証もフェキシニザゾールのユーザー、あとは省庁に対しても使っていただくことができるようになったというのが流行地の、まあ、状況ですねと。はい、ありがとうございます。はい、まあ、時間が残っていませんけれども、まあ、新しい新薬開発なので、少し慣れるまで時間がかかるというふうに思います。診断の方についてはもうすでに、すでにチャットでお答えしておりますけれども、お話したいのが、まあまあ、この腰椎穿刺を何だやと分かっている人は絶対こういったスクリーニングのためだけにそんなことをしたいと思う人は誰もいないと思うので、この診断方法についてまあなかなか嫌がる人が多いと。ワラフさんにお尋ねしたいんですが、何かこのようなより良いスクリーニングツールとか診断ツールを開発する予定というのはありますか、アフリカ睡眠病に対して。そうすればまあこのパッケージをできますよね。まあ、こういったスクリーニングを怖がるということで、スクリーニングに来ない、そして薬も投与されないというようなことがあるので、より多くの人をスクリーニングにすることによって、お薬が届くようにできたいと、できたらいいなというふうに思うんですが、いかがでしょうか。主たる意図としては、この似たような道を行きたいと思います、これまで。私たちのような組織、ファインドですとか、まあ、こういった、この DNDI ですね、ベルギー AI にある、そういったところの団体が迅速、診断、検査を生み出しました。まあ、この話の、主体ではないので、主目的ではないので、さらっといきますが、そういったことも進行中です。ここで興味深いことの一つで、アコジボロールですけれども、こちらが開発されていますが、こちらの薬剤、サノフィーが開発している。今、このかなり開発の終了段階なんで、ピボタル試験にも成功裏に終わってまして、様々なメリットがあります。AE が、有害事象が非常に低いということと、単回投与だということ、1日で飲めばいいだけということになっているので、もうこれにはすごく期待してワクワクしている薬剤です。なぜなら、ちょっと診断の方に話に戻りますが、この時点で。この段階で、
私たちができるのは、まあ、他の疾患のようにできます。まあ、毒性が低く、そして投与が簡単ということで、戦略的に検査して治療すると。すごく単純な簡単なテストで検査で、まあ、もうひょっとしたら病気じゃない患者さん、人にも投与するかもしれません。でも低い、毒性が低いので、まあ、そういったこともできるんじゃないかなというふうに考えております。ありがとうございます。ご回答。まあ、もう大体時間も迫ってもらいまして、こういった話し合いでよく起こるんです、ことなんですけど、まあ、終わりにつけを近づけば近づくほど興奮と、興奮が高まってきてワクワクしてくるというようなことで、会話も活発になるんですけども、まあ、この、まあ、こういったスティグマですとか、承認についての関連の質問とかというのもありますが、聴衆の皆さんに、本当は皆回答を差し上げたい全部の質問に、ビデオに添付して、オンラインで回答を提供します。最後の質問に、両方、オラフ先生と、フローランさんにお願いしたいと思います。当局の承認についてです。ぜひともお考えを聞きたいと思います。先ほどあった通り、この製薬が承認されたということで、ヨーロッパの医薬品局で、まあ、今後でも使われたということですね。で使えることになれば他のアフリカ諸国でもまた別々で承認が必要なんでしょうかという確認の質問です。はい、私ちょっとそれを飛んでしまいましたけれども、非常に重要なところですね。今これは国単位での承認になります。今はで推奨としては私たちの欧州医薬品局からは言っていますが、科学的な意見が必要だと。ヨーロッパで使うわけではないですから、ですがこういうふうな議論とか、科学的な議論をこういうふうな欧州薬品局でも行っているわけで、で DSC、ウガンダ、コンゴなどでも やっていくわけですね、やっているわけですと。例えば、2018年の11月15日日に、まあ、承認がおりましたけれども、そして、今後の法規制、そして終わりまして、12月の、中旬に、まあ、承認がおりましたということですので、こういうふうな、法的なところはよく認識していたということが分かりました。で10日ほどで、まあ、承認というのは大きく動くんだということがよく分かりました。はい。で、それについてもう一度コメントしますが、あとは製品ですが、法規制の承認が主要国でもまあなされるわけですけれども、アフリカを見ていきますと、54の国があって、違う法制があるわけですねと。というわけで何が起こっているかというと、多くの製品はその使用も用途が、まあ、USFDA などとか日本の法制局とかEMA とかへのまあ承認というのが考えられるわけですけれども、でそこの法制の承認を考えて、で後で申請をして皆さん使用国に行くということだと思います。ですがそういうふうにした方が簡単に、供給できると思うんですけれども、やはり法制的な、プロセスが必要だということですけれども、 WHO もシステムを持って新製品の登録というところは支援していますねと。これはまた全然違う話なのでセッションが別で必要かと思います。ありがとうございました。で先ほど言われていた EMA のプロセスというのはまた別称がありまして、アーティクル50A、つまり58条というふうな、これがつまり万人に役員をというところにつながるわけですね。時間がなくなってきましたので吉岡先生に締めの言葉をお願いしたいと思います。はい、皆さんここまでありがとうございました。非常に多くのことを議論できたなと思いますが、今までもう時間が早く過ぎてしまいました。皆さんから多くのことを学べました。オラフ先生、フローレンツ先生、本当にありがとうございました。皆さんのプレゼンテーションには、第1回目の内容と非常につながりが多かったです。で、はっきりとどういうふうな問題なのかというのが分かりましたし、それに対する対策もよく分かりました。というわけで、参加者の皆様、においては、今回この録画がですね、JAGNTD のウェブサイトで公開されていきます。アイザックさんも言った通り、質問には回答していきたいなと思っています。では、また
次回のセッションでお会いします。11月についてですけれども、これは3回目のセッションということで、アクセスの課題をまたいきます。充血血中症、そしてこれを子どもに対しての新薬開発、そしての供給について考えていきます。これは JAGNTD のウェブサイトでまた、公開しますので、またご覧ください。皆さんありがとうございました。じゃあまた、次回お会いしましょう。ありがとうございました。Thank you very much. Thank you very much. はい、ありがとうございました。Thank you very much.